こんにちは。APPLEMAC神戸店根本でございます。皆さん元気やってますか？元気されてますか？僕はすごい元気です。今日もですね、楽しく修理をさせていただいております。で、今回はですね、もう早速いきます。あんまり本当はこの情報を言いたくないんですけども、僕はですね、やはりこのインターネット、ウェブ、動画、Google 検索エンジンというのはですね、情報を拡散してこそ、すごい有意義なものであると信じておりますので、どんどん修理のやり方方法でしたり、新しい機種の修理方法をご紹介してしまいます。今回、このですね、iPad はなんと、ジャンク品です。なんでかっていうと、iCloud の、iPhone を探す機能、ね、iPad を探す機能がオフにされないまま復元処理がされてしまうと、iCloud により、キーロックがかかります。パスコードロックがかかります。そうするともう使えないんですね。これは通信したりとか動画見たりとか、インターネット見たり、SNS をしたりすることができない端末、こちらをですね、よくオークションとかフリーマーケットとか、そういうところとか、あとは自分でいろいろ街を探したりしてアクティベーションロックの端末をパーツ部品取りとして、購入される方いらっしゃいます。転売目的ですね。壊れたものを直して、綺麗な商品ですって言って直す方もいらっしゃいますし、これをですね、僕みたいにですね、アップル正規純正品のパーツ部品ですと公言しつつ、アップルのね、正規純正部品なんで、それから取り外してますと言いますけども、はい。そういうふうにしてですね、これは結構仕事に役立つことで、なんとこれトランプさんがここに入っています。なんでかっていうと、今回はこの iPad のガラス画面をきれいにどうやって外すのかというやり方方法についてご説明してしまおうというところでございます。何にしろね、本当はですね、iPad の画面修理ってトランプ使うんですよ。こうやってずーっとこういくんですね。もっとドライヤーとかで炙ったりヒートガンで炙るんですね。うちも小さいヒートガンがあるんですよ。基板用とか、それはちょっと熱くなりすぎるのでドライヤーぐらいが一番ちょうどいいです。1000円ぐらいで売ってるドライヤーですとか、安いものだったり結構でっかいドライヤーでも全然大丈夫だと思います。でここにちょっと、アウトカメラ、こちらにアウトカメラの線があるので切断しないように気をつけてください。これは iPadmini3 です。はい。iPad Air とか iPad Pro も当店修理をさせていただいております。で、特にですね、この画面がこうやって開いて、こう取れるんですけども、その、ケーブルがですね、本体のこの中の液晶画面、映像を映し出すガラスでない内側の部分っていうのは、ここにケーブルがついています。こことここにケーブルがついているのと、あとここに磁石がついてますんで、中にそれをねちゃんときれいに取ってください、ね、で今回はですね、そのやり方方法すべて1から10までご案内いたしますので、同業者の方、修理が大好きな方、自分でジャンク品を直して転売したりお仕事をされている方、お小遣い稼ぎをされている方もいらっしゃいます。ぜひ参考になると思いますので、チャンネル登録の方も当店APPLEMAC神戸店よろしくお願いいたします。では動画引き続きご覧になってください。